今年もルルーシュの誕生日を記念したアニメイトフェア開催か。なんだかんだここ数年は毎年開催されてるよな。テレビアニメが2006年だから、もう19年前。そんなに経ったのか。そりゃ年も取るわけだ。どれどれ、今年の書き下ろしイラストは、フォーマルな衣装に身を包んだルルーシュがバースデーケーキ風のビネットに腰掛けてる風のイラストか。ルルーシュ毎年いろんなフォーマルな服装してるけど、被らずにバリエーションがあるのはすごいよな。もう12月が来るのか。ルルーシュの誕生日が来ると、もう今年の終わりが近づいたって感じするな。今年も忘年会やら大掃除やら、いろいろ年の瀬の準備をそろそろ始めないとな。12月5日、今年のルルーシュの誕生日は金曜日だから、その週末の6日と7日が土日か。まだ発表されてないけど、今年も何かイベントとかもあるかもしれないし、週末は念のため開けておこう。